ここ狭いですよね、狙いどころ。そう、ここは本当あのバンカーとあの木の間が割と狭い。だからで、ただ距離はないよね、ここは。そうですね。だからまあ本当ドライバーじゃないチョイスもないことはないよ。そうなんですけど、でもドライバー打っちゃった方が、うん、右バンカーでも距離的には楽。右バンカーでも別に、はい、狙えるもんね。一番そうですね。一番ダメなのが左ですね。そう、一番ダメなのは左です。だがしかし1番と2番左に打ってるんですよ。こういう時はもう小細工し始めます。私絶対に左に行かない打ち方で。右バンカー OK。 おー、確かに絶対左に行かない球打った。ナイス、ありがとうございます。え、何をやると絶対に左に行かない。もう、うん、右にボールを少し置いて、はいはいはい、フェースをちょっと気持ち開き気味で、はいはい、で気持ちはもういつものボールの位置と変わらない感じで振るんですけど、それが私の位置。もう出玉がやっぱり右に行きますもんね。はい、そうする出玉が右で、でフェースも開いとけば引っ掛けね、ま、はい、捕まりないから、だいたい今みたいなちょっとプッシュ目のボールか、はいはい、ドスライスはそんな出ないですね。だけど今の球はちょうどいい感じで多分あの捕まってるよ。捕まってるっていうか、そうですよね、飛んでる球だよね、あれ。結果的にはこういうのが日によって同じことをやってるのに出る球が違ったりするんですよ、はい、今は多分左左のスイングだから あれやってちょうどいいんですけど、はい、普通に打ててシンプルにいい時にあれをやるとちょっとこういう止まんない、抜けちゃうの。だそこら辺あれですよ、研究材料と。そうなんですよ。あの面白いじゃん。逆にそう考えるとなんか面白いね、ゴルフ。面白いです。でも本当練習場、うん、朝の練習場で打ってみて、うんうん、で朝はやります、いつも。ああ、自分の傾向をつかんで、今日はこれをやろうとしたら、あ、こういう風になるんだなみたいな、はいはいはい、いやでもそれはアマチュアにはすごい大事なことだね。そうですね、意外とあんまやらないもんね、それ。はい、なんとなく当たるか当たらないかだけやって来たもんね、コースに。ストレッチしに来たみたいな、ウォーミングアップ。うんね。あ、いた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 、ラフだ。あ、ラフか。でも悪くないです。順目だからいけるね。はい。順目の前上がりのピン奥目っぽいですよね。距離はどのぐらい ?120 ポイント。と思います。意外とあった。130ピン奥目だから、でもそんな無理しなくても。ここはどういうマネジメントというかメンタルですか。今あの、ま、前パーセーブで合格点、はい、でこの状況どうしようって感じ。悪い流れできて、うん、これを最悪のあちらふに行かなかったこと、はいはい、回避できたことは、うん、ちょっといい方向に行ってるなとは自分では感じるんで、うん、ここはそんなになんて言うんだろう、うん、別にガツガツいかなくても無難にこなせばいいかなっていう感じですかね。まあ本当ラフが順目なんで曲がるライでもないし、アングル的にも悪くないですね、うん、悪くないね、これは。ちょっとフォロー来てますね。でもああ、無難ではあるけど、無難ではあるけど、ちょっともうちょっといけたかなという。はい、想像。今のは何が起こった感じ。ちょっと前上がってて若干こっち下がってるんで、オープン目に絶対左に行きやすいライン、一番左に行くラインなんでって思ったんですけど、ちょっとターゲット取るのが甘かったプラス思ったよりこうこう来たんで、そうね、なんか そうでしたね、はい、出玉が思ったより左出てびっくりみたいな感じでした。オッケー、はい。
白井さんにそのライン出しは打てるようになったの？前よりかは。それどうやって打ってるんですか？ちなみに、ちなみに教えてください、ライン出しの打ち方を。どうやって打ってる？あ、じゃあ打ってみて。どういう感じで打つのか。これ何番？8番です。8番。こういう感じ。ちょっと右置きますけど、ボールを。球を右に置き。気持ち。右に置いて。うん、でもクラブは遠目から入れて。はい。遠目から入れて。はい。インパクトゾーン長くするイメージで。おお。その当たってから先はどういうイメージなんですか。どういう風に抜いてくるの。やっぱりそれも長く抜いてくるの。そうですね。インパクトゾーン。どういう自分的にはどういうイメージ。ですね、なんかこう押してる感じはあります。押してる感じなんだ。はい、パチンっていうよりかは。ああはいはい。こういう。ああそういう風に。なるほどなるほど。わかるわかる。もっと上手くなりたいな。いいじゃないですか。だいぶ成長しました。ライン出しになってるじゃないですか。あのやっぱりあのフィニッシュがいいよね、あの位置が。いいですか。いい、あの位置いいですね。いいです、決まってる。あの低いあそこの位置に収まる。これもね、コーチのところに来てから学んだ。学びました。上りスライス。よく打ちました。うん、最初はちょっと初速速いかなと思ったけど、やっぱ重いですね。います。今結構この辺で傾斜見てたじゃないですか。はい、あれは何を見てたんですか。あそこに結構とあそこからいろいろ見てたけど、足で結構自分は傾斜見て、はいはい、うん、こう自分の中でこう基準があって。ワンカップ、ハンカップとか感覚取るんですけど、はいはいはい、一番最初に見たとこが、うん、最後スピードが落ちてからの切れ具合と、うん、はいはい、この辺で見たのは出玉出てからスピードがこうシューって出るじゃないですか。そっから第1段階目にスピードが落ちるところ、うんうんうん、で第2段階目に落ちるところが自分の中でなんかイメージの中であるんで、うんうん、ここで第一段階で落ちてこんぐらい、第二段階でこんぐらい、あ、じゃあ総合してこんぐらいかなみたいな。いうふうにもう、じゃあ結構あれですか、もう転がるスピードも含めた全部イメージを頭の中で作ってるってこと。大体。でも第一段、もうまあ第一ロケットじゃないけどバンバーンって行って、でちょっとスピード落ちて、はい、また最後に最後どういくかなって、はい、っていうのもイメージしながら見てたって。はい。勉強になります。はい。やっぱ一番影響するのってカップ際弱くなった時、ね、うん、でもしそこが微妙だったら消しに行くとか選択肢はありますけど、だいたいそこから見て打っていいのか、うん、もしくは打たない方がいいのかとか。今のはどうなの、そのカップ際でどういう感じの挙動っていうか最後どうなると読んだんですか。私的にはもうちょっと最後垂れるかなって思ったんですけど、意外と垂れなかった。垂れなかった、はい、そうですね。だけどまあストップはしたってこと。ストップ、はい、うん、なるほど。距離感的にはだいたい予想通り、うんうんうん、なるほど。分かりました。勉強になります。